っぱそのすぐ取ったの方が時間の確保が一番できるっていうのが一番の理由でして、やっぱ後半でも全然いいとは思うんですけど、ただそうなってくると自分の仕事 との両立が一番難しくなってくるんじゃないかっていうふうに思ったので、やっぱ一番若いうちから早めに取っておいて、また今後自分の未来先の将来に向けての、糧にしようかなと思って決めました。はい、やっぱ一番はシェア率って言いますか、合格者率が高いっていうのが大きな点であって、やっぱ独学はやっぱ難しいと判断したので、やっぱ自分のあとその勉強に対して の環境は整えられるっていうところから総合資格の方を選ばせていただきました。1年空けてしまうとやっぱそこでのちょっとなだるけさっていうか威力が落ちてしまうっていうのと、やっぱせっかく2級の学科を知識得たので、それを忘れないうちにすぐさま生かして1級をそのままストレート取れたらなって思ったので、もう考えずにそこはすぐ取ろうって決めました。結構いらっしゃいますね、やっぱ友達の中でも、やっぱもう8割ぐらいは取ってるんじゃないですかね。やっぱそれも聞きますね、よく。ただでもやっぱ自分で判断してやっぱり取ること決めたっていうのはやっぱりいらっしゃったので、今だから言えるのは、正直会社との両立は本当難しかったので、だったら学生のうちに取れるんだったら取ってきたかったっていうのはありますね。やっぱりまだ学生の方が時間が取れたので、全然その時間学習に使えばもっと今よりも苦労せずに取れたんじゃないかなと思います。ベストは正直言ってもう今だと思います。正直もし学生さん、今大学生の方、4年生の方に向けるとしたら、本当に今やるべきだとは思ってて、それも自分が今後悔してるからなんですけど、もっと学生の若いうちからもうここに通われてたので、冬休みとかうまく使ってやっとけば、絶対社会人になってから時間がないとか仕事が忙しいとかって言い訳せずに余裕を持ってできたなって思っているので、本当にもう言い訳とかせずにもう今から始めるべきだとは思います。